ははいはいははい、それではやっちゃう？聞くんじゃねえ。そして今回のクリア率は約 2% なんだぜ。イエス、ウィーキャンキャン。これは、謎解きコース？まだわからないが、テレサの館のステージだとどうしても謎解きコースと思ってしまうんだぜ。これは落ちたらダメだと思うし、飛び越えます。扉が2つ、どちらかが正解。か？まずはこっちに。外れか、なら下の扉が正解の道だとありがたいんだが。ここしかないし、大丈夫でしょ。あ、ちょっと待って、今隙間見つけました。やり直しまーす。それでは参りましょう。どっこいしょーい、ちっと、相変わらず古いな。こっちには何かあるかな？隠しブロックとかもなさそうか？なさそうだね。じゃあ先に進んじゃおうか。え、唐揚げ？私も衣でカラカラに揚げられちゃうの？ピラオーン。今度は即スピンピンピピンでいきます。なんだその掛け声。ピンピン、日本語喋れ。日本語わかんないんだピン。今発した言葉のほとんどが日本語だったんだが。そんなことないんだピン。ピピンがピンのピンコピン。黙れ。そうこう言ってる間に無事突破。そして土管か。なにこれ。あ、わかりました。私にベートーベンになれと言ってるんですね。絶対違う。じゃあバッハ？そういう問題じゃねえ。モーツァルト？黙れ。猫ニコ版？もはや無法地帯。これでベートーベンの運命引けたかな？引けてねえよ。ただバインバイン言ってるだけだ。てか遊んでねえで先に進むんだぜ。まあまあ焦らない焦らない。どう？少しスタバでゆっくり休まない？そしてキャラメル濃いやつ頼んでドヤ顔したいと思います。脳症炸裂があるじゃねえか。てかわかりにくいボケするんじゃねえよ。このボケを理解したい。という方は私に1000万寄付する。もしくは脳症炸裂があるを聞いてみましょう。絶対お前に寄付はありえない。てか霊夢気をつけろよ。今会長を踏むと奈落に落ちてしまうからな。え？会長を踏み踏みできないの？悲しいんだピン。またピンを出してくるんじゃねえ。これは普通に飛んでいっちゃっていいのかな？もし奈落だったらどうするんだ？あ、大丈夫みたい。奈落だったらこのステージやめようと思ってたのに。それはいろいろ問題になるからやめてくれ。それではお邪魔しまびのぎおん。あらら、これは狭き道？いいでしょう。この狭き道をくぐり抜けて勇者になります。それで勇者になれると本気で思ってるならお前は病気だ。病気じゃないもん。重症だもん。病気じゃねえか。てか今日会長喋らねえな。ミュートにしてないはずなんだが。あ、そういえば、この前いたずらで会長に猿靴はしたままでした。お前何やってんだよ。早く取って。いや、やはりそのままでいい。了解です。おっと、これは危険な予感がするので飛び乗りましょう。確かにこれはいい判断だったかもだな。さあさあファイヤーばあちゃん、道を譲りなさい。ありがとう。土管から甲羅が出てきたんだぜ。これっているのかな？いらなくない？まあ一応持っていくぞ。あ、やばい、やっちゃったー。よかったー。奈落じゃなかったー。だがまだ続くのか、中間なかったし、ここは絶対やられたくないんだぜ。神様お願いいたします。我に中間を与えたまえ。こっちに行ってみまびのぎおん。クッパがいそうだな。いやー、バレちゃったー。やったー。ゴール。なんとなくリフトを降りてみたが、正解だったな。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは次のコースへ行きましょう。よし、それじゃあやっていきましょうか。今回のクリア率は約 9% なんだぜ。そういえばマリサさんとの実況久しぶりですね。確かにそうだな。うまく避けてきたが、仕方ないか。おっと、キノコと子グマがいるね。子グマ？うん、今一生懸命ヒヨバカみたいに生えてるやつ。だ、誰がバカみたいにだー。ゆうさん、ゆうさんぞー。弱いクマほどよく吠える。きくしょうねー。それでは子グマは放っておいて、先進みましょう。今度はクッパか。あいつか、そろそろ本気で息の根を止めないといけないかな。いい加減鬱陶しい。ふ、それはこっちのセリフよ。今日こそあなたの息の根を止めてあげるわ。だ、かかかれこやー。とうとう本性を出しやがった。やばい、やー。じゃあな、お釜になりきれない中途半端野郎。なんですってー。許さん、許さんぞー。うわー。いやー。チリとなれ。こうしてカイムとクッパの因縁はより深いものになっていくのであった。それではこのコースを作ってくださった方、ありがとうございます。ありがとうございます。そして今回はこの辺りで終わります。ここまでのご視聴、ありがとうございました。ありがとうございました。ではではここまでのご視聴、ありがとうございました。本編の方はお楽しみいただけましたでしょうか？もしお楽しみいただけたのでしたらこちらのチャンネル登録ボタンを押していただければ嬉しいです。スマートフォン、タブレットの方はこの動画の下にあるこのボタンをクリックしていただければ登録できます。それと、このシリーズをもっと見たいという方は、概要欄に前回の動画と再生リストを載せておきますので、よければ見てください。それでは次回もご視聴のほど、よろしくお願いいたします。